はい、こんにちは、僕です。レジェンドオブドラグーンやっていきましょう。ね、久しぶりにインデルス城にね、やってきております。多分ね、ここにあるんじゃ、あれない?あれ、ここのスターダスト取ってるのかな?いや、どうやらね、スターダスト1個取り逃してるみたいなんで、場所をね、過去の動画を見たりしてね、確認していたんですけど、ここのスターダスト取ってるんだな。絶対ここだと思ったのにな。違うのか。あれ、こんなところに宝箱がある。これ取り逃してるんだな。なんでこんなところに食器棚が?あれ、3階ってここのことかな。ここにありました、スターダスト。あれ、待って。いや、これ攻略にはこんなの書いてないぞ。いや、これほんとたまたまだな、今見つけたの。あなたたちの歌が完成しました。ラビッツ殿にもお聞かせしたかったです。いにしえの竜に立ち向かいし勇士4人。彼らの勇気に死の叫びをあげ、かのドラゴンは大地に帰りゆく。多分攻略に書いてあるのは城の3階、右上の部屋の楽器付近って書いてあるんですよ。これ左上じゃないですか。違うんだよな。さっきいたフロアが3階だと思ってたけど、さらに上の階があったんですよね。じゃあこれで一通りね、すべてのスターダストが取れたんじゃないですか。マーテルさんのところに持っていきましょうか。あと一応、ラビッツの家の様子でも見ておきますか。あの子が言ってくれたの。私のおばあちゃんって、私のこと好きだって。心が温かい。久しぶりに温かい。何か変化あるんですね。ここに住み着いている子供。喋らないんだよね、この子。あの子が私たち以外の人に心を開くなんて初めて。お母様にも笑顔が戻り始めたわ。喜んでもらえて嬉しい。お母さんに笑顔が戻ったんだ。ラビッツさんに助けていただいたあの人同じくらい嬉しいよ。ラビッツさん、カザスから逃亡した俺たちを助けてくれた恩、お母さんにお返ししていきます。空から身を見守っててください。まあね、ずっとここに住むつもりなんですかね。出ていく気はないのかな。絵は描き続けるけど、もう人の絵は描きたくないの。人の絵を描いていると、ラビッツ様を思い出すの。この子は変わりないですね。前に進んでいけそうにない。相当ラビッツがね、死んでしまったことが悲しいんだろうな。あそこ、ルジュには簡単に帰れないんですね。ルジュに飛んでいくにはどうしたらいいんだ?いや、多分ルジュにいるんだよね。あの、マーテル。とりあえず、まあ、仕方ないからクリスタルパレスに行きますか。あ、違う、クリスタルパレスじゃないや、間違えた。どこだっけ?ツインキャッスルか。ツインキャッスルから船で行けるかな。あなたたちが戻られるまで、毎日星に祈りを捧げます。毎日毎日。必ずや帰ってきてください。ずっとお待ちしています。エミル姫のところに帰ってきたんだけど、まだ帰ってくるべきじゃないらしい。ああ、クイーンヒューリー号ここに帰ってきてますね。ティム君の言葉に甘えて、街で装備を整えてきてはいかがですか。いつの話をしてるんだ。お待ちしてました。準備はいいよ。ルジュからこっちに帰ってきてたんですね。これまた自分でルジュまで行かなきゃいけないのか。なんか鳥が出てきましたね。ちょっと試してみたいことがあって、この匂い袋。これがね、10ダメージ入るんですよね。レインボーバードだって。これで、ダメージを与えることってできるんですかね?あ、倒せました。匂い袋のね、使い方、使い道、わからなくてちょっとググっていたんですけど、今まで倒せなかったレアモンスターを倒すためにね、使えるみたいですね。経験値3000。レベル上がりましたね。経験値高いな。やっとあのレアモンスター倒すことができたというのと、やっと匂い袋をね、活用することができましたね。じゃあ、ルジュまでね、たどり着きました。これもしかしたらディスクの入れ替えが入るんじゃないかな。さっきのインデルス城に入るのに、ディスク2にね、交換していました。
なんか過去の街に入るたびにディスクの交換が発生するみたいですね。やっぱりあの棒は有力人の古代都市だったか。いやまさかあんなもんがルジュの近くに沈んでたとはな。不思議な棒もなくなってようやっといつものルジュに戻ったよ。まったく人騒がせな棒だったよ。あ、アグリスから敵が出てきたら格闘術で対抗しようと思ってたけど、まあ何事もなくてよかったよ。何事もなかったよね、本当にね。あ、ディール。あれ？また？また病に伏せってる。待てるこれを。いいのかい？それじゃあありがたく頂戴するよ。うん、スターダスト1個、最後の1個渡しました。これ岩ホタルじゃないのかな。そういえば今のでちょうど50個だったんだ、スターダスト。やったやったよ、世界中のスターダストを集めたんだ。待てる、願いを早く。この子に幸せを、この子に明るい未来を。あれ、病に伏せてるわけじゃないのかな、ただ寝てるだけ。どうなんだ？ディール。今ね、変な夢を見たの。女の人がいてね、あなたに幸せをあげるっていうの。おかしいよね。私、今でも幸せなのに。お母さんがいて、弟がいて、それで十分幸せなのにね。そうだね。そうかもしれないね。お母さん苦しい。おっとごめんよ。あんたのおかげで娘は、いやあたいも本当の幸せを手に入れたよ。お礼と言っちゃなんだけど、これ受け取ってくれ。この石から力を感じるんだ。それもとびきり大きな力をね。もしかしたらあんたたちの旅の役に立つかもしれない。持ってきな。これが最後のご褒美。あ、証言石を手に入れた。あれ、それってあれだよね。あれ、なんだっけ？名前が出てこない。マローフラロウスみたいな名前の。あいつのところに行けるのかな？本当にありがとう。あんたのこと一生忘れないよ。なんでマーテルがそれを持ってたんだろう。子供ってのは人生の宝さ。あんたが人の親になった時、その意味が心からわかるはずだよ。子供は可愛がってやんな。時には自分の人生をかけてもね。元気って素敵。お兄ちゃんたちのおかげだよ。お兄ちゃんたちありがとう。証言石。これ持ってるだけでいいのかな？あれ、それってもしかして、どうなんだ？アイテム枠。アイテム枠を潰してるわけじゃないの？よかった。大事なものにあるのかな？あった。スターダストのお礼にマーテルからもらった謎の石。あの、以前ロイドと戦った場所のマローファーストか。マローファースト。あの幻を打ち消すことができるんじゃないんですかね。まあ、ちょっとそれは一旦置いておいて、再びちょっとゼネバトスの方にね、今回は向かっていきたいと思います。まあ、結構この移動だけで今回時間かかってしまってるんだよな。ああ、で、これ船で来たから、一旦ツインキャッスルまで帰らないといけないのか。この船の上だとね、なんだっけ、マンタ、クーロン、そんな感じの名前でしたよね。あの空飛ぶ乗り物に乗れないみたいなんで。よし、じゃあ、ゼネバトスにね、帰ってきました。ここはね、まだ全く探索してないんだけど、ん？どうなってるんだ？これは上に行けるのか？これは？案内ラプト005。人間を風魔球へ導くことは法律で禁止されている。よって、このフライングポットは使用不可だ。この先に風魔球があるのか？入浴人法第703条。入浴人でない者を風魔球へ導くことは禁止する。僕、入浴人だよ。有力人たる魔力が認められない。なんだと?待て。だったら父さんも通れないはず。あ、そうだ。
まだ俺たちには時間が残されてるってことだな。ここのどこかにジークがいるんだよね。最終的にはここに行くことになるのかな。有翼人であることを証明できればいいってことですかね。あ、セーブポイントがある。ここにセーブポイントがあるんだ。こいつは警告する。戒厳令が敷かれているため、立法所、法律工場、法律発射所の移動可能。大裁判所、居住地域動力室は不可能。風魔球のある場所には行けないのか。可能。人間を風魔球へ導くことは法律で禁止されている。法案の提出は立法所へ。不可能。人間を風魔球、何？立法所へってなんだ？不可能。人間を風魔球へ道、わかったわかった。彼らとの話し合いはとろに終わりそうです。ここは先に進むことを考えましょう。わかった。この捜査台で行き先を決めるのですね。行き先を決定せよ。あ、行けるんだ。なんか立法所へって言ってましたね。立法所に行ってみますか。なんだろう、法律自体を変えることで進めるのかな。あ、そんな今どろっこしい通り、行き方をするんだ。なんか人が落ちてく。人じゃないんだよな。宝箱もあるな。敵出るのかな？え、何？え、なんで？飛ばされたんだけど。え、触れちゃいけないのかな？これ街の人だと思ったんだけど。え？何ここ？捕まったのか？こんな時に。流行る気持ちは皆同じだ。あ、すごいな。今は出ることを考えるんじゃ。とりあえず殴っとけみたいな。奴らに捕まると、ここに送り込まれる仕組みになってんだな。出口どこかにあるのか？スキャン中。でもこっから出る装置なんてないみたいだよ。え、どうやって出るんだ？もしかして、出口なし？出入り口のない部屋など考えたくもありません。待てよ、何か忘れてないか？あれ、コンゴールがいい。コンゴールがいないことに気づかなかった。待たせた。コンゴール。なんでコンゴールだけ外にいたの？知らん。簡単よ。何？簡単かな？転送には重すぎただけ。これで脱出できるぞ。コンゴール無敵じゃん。いや、どこに来てしまったんですかね。稲妻コレだ。いや、やっぱエンカウントするよな、ここも。お金ね。ちょっとそこにいる人が気になるかな。え、あれ、話しかけられないぞ。あれ、ここのバトル BGM もこの曲なんですね。なんか強そうなの出てきたな。ハーピー。名前はいたってシンプルなんだけど。あー、失敗した。まあ、強いよね。OK、倒せました。そこまで体力高いわけじゃないですね。当たんないし。有翼人法第659条を適用されたもの発見。それ、659条で今飛ばされてきたってことなんですかね。わかんないな。数字覚えられるかな。あ、ここに帰ってきちゃった。もう一回立法所に行きますか。今度は、敵に触れないようにね、行かなきゃいけないですね。あそこ繋がってんのね。なるほどね。で、見つかると、こいつら見つけると、こっちに向かってくるね。危ないな。でもそんなに執拗に追いかけてくるわけじゃないんだ。なるほど。危ないな。すげえ怖いんだけど。あそこにある宝箱取りたい。こっち側から行くのかな。何？どういう反応を示してるの？バーニングウェーブ。魔法ばっかり落ちてますね。あれ、そいつはどうなんだ？触れていいのか？触れない方が。いや、危ない危ない。普通に向かってきたわ。こっちにおびき寄せて、危ない。
そっちに行く感じ。何、色が違うのは何なんだ。ん、マグラード法。この法案に異議のあるものなし。よって、マグラード侵入。ちょっと待って、なんかすごい話が進んでく。何何何、え、何これ、どうなってんの。言う、ま、待って、な、何なし。よって、ニューヨーク人へ対する尊厳、法律宣賛許可書、次の審議に入る。なんかこれ順番に言ってますね。これ並んでればいいのかな。なんか次のやつがどんどん来るんだよね。人間から土地を強制奪還、法律生産許可証。法律生産許可証だって。何それ。マギュラード法。今それ可決されたじゃん。何回同じ法案持ってくるんですか。マグラードってあのマグラード砦のことですよね。これでいけるのか。俺の番だよな。 OK。 用があるなら中央に立て。法案の提出か。ああ。うん。直ちに提出せよ。ちょっと待ってくれ。俺たちは風魔宮のところに行きたいんだ。時間の無駄だ。即刻退去を命ずる。え、ダメじゃん。次のもの。え、ちょっとは意義あり。意義あり。え、どうしたらいいの。どんどん後ろ人が増えてくんだけど。用があるなら中央に立て。法案の提出、いや。法律の改正か。あ、改正だね。改正だ。ああ、改正する法律は何条か。俺たちでも法律を変えられるのか。必要ならば改正する法律は何条か。左から一桁目を述べよ。え、なんだったっけ。え、7だったよね、確かね。二桁目は丸。三桁目何でしたっけ。703だっけ。入浴人法第703条、入浴人でない者を風魔宮へ導くことは禁止するの。改正審議。うん、あ、禁止しない。あ、いけるのか、これで。法律生産許可証を発行する。これをもって法律工場へ行け。あ、これだけじゃダメなんだ。許可証を手に入れた。次の審議に入る。なるほどね。難しいな、これ。これもうさっさと見つかっちゃって、飛ばしてもらった方が早そうだな。コンゴールどこから出てくるんだ。いい加減にしろ。怒られてしまった。うん、といったところで、まあ、セーブポイントまでちょうど帰ってこれましたんで、一旦今回はこの辺で終わりにしましょうか。うん、ゼネバトス、なんか法律を改正しないといけないんですね。ちょっとね、回りくどいというか、お堅い都市ですね、ここはね。まあ、続きはね、次回またやっていきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。ではまた。